はい、トリガジー貼りました。はい。緑茶アットゲームズ、ファイブナイツアットフレディーズ。はい。はい。もう原点回帰ですよ。原点回帰だよね。原点回帰です。原点回帰しまくってますね。ということでですね、はい、原点、はい、ファイブナイツアットフレディーズ。はい。ね、あのピザ屋の警備。はい。やっていただきたい。はい。ね、思いますので。はい。じゃあやっていきますよ。ニューゲームでいいですか？ニューゲームでやっていただきたいと思います。もともとこの人形が、うん、こう、で、ピザのバイトしないかみたいな感じで、ね。この人形がアニマトロニクスと言いまして、まあ、あれですね、ロボットです。はい。で、これが勝手に動き出して暴走してくるみたいな感じですね。はい。それを回避するっていう。なるほどね。はい。はい。始まりました。っていうか、前もやったんだけどね。前にもやった。もうクリアを目指して。はい。やっていきますよ。5日間のクリアを目指して。もう初日はもう余裕でしょ。もうほとんどもう目離しても大丈夫だから。前もそうだったもん。そうそうそう。そうだね。電力使わないように。はい。もう、来るのは後半だから。はい。うん、まあ一応ね、様子は見といてみましょうね。まあ、ね、動く気配がないもんね。はい。まあ、電力もったいないから。はいはい。23%。まあ、ちょっと初日はちょっと余裕めで。初日はもう、初日はもうね、この電話が終わらない限り、来ないから。来ないから。皆さん、ぜひお待ちください。はい。オーディーでしたカットだカットされるんだねそうカットだねだって待ってるだけなの、うん、これがね2時までですね2時までっていうの、まあ、4分間長いよ説明してんのこれ一応説明してる 4分間要は、この説明のやつ直訳っていうかあの訳されたやつがあるんだけど、うん、要はあの警備員のバイトで、やってくださいっていうのはまあ話してるんだけど、まあ、このお店の中にアニマトロニクスっていう、うん、あの動物の人形がいる、うん、でそいつらが夜な夜な動いてくる、うん、でなんかよなんか修復モードかなんかで動いてくるので、で人形が人形を見つけて、うん、そいつらが、そいつが、その人形が着ぐるみをかぶってないやつだよ、うん、そいつを勝手に直すの、うん、それをあの緑茶さんがこう、かぶってないでしょ、着ぐるみ、うん、なので、着ぐるみをかぶせていく、うん、その着ぐるみは あくまでロボットのやつなんで、うん、このなんだろうマスクなんかにもあのいろんなこうワイヤーとか機械が埋め込まれてるやつを無理やりかぶせるっていうふうな話で、それは気をつけろよっていう。前任者それで大変なことだったからね。大変なことって死んだことなの？そうかね。まあ、大変なことあったからっていうふうな話をこう。電源落としとけよ。ダメなの？これ確か前任者じゃなかったかな。あ、そうなの？やってたの電源落としときゃいいんじゃないの？もう落ちないんだ。落ちないんだ。もうぶっ壊そうぜ。そろそろ、ね、2時になったし。あ、そろそろ来ますね。はい。はい。グッナイグッナイグッナイさあ始まりましたここからスタートだねもう余裕ですから今回余裕動いてないもんな動いてないけど大丈夫ですあ全然余裕です全然余裕です全然余裕です、最初からこの扇風機が動いてるんでその分のバッテリー取られてるんですねこれ止めとけよねえ熱いんでしょうねあ、もう、そろそろ。あ、もう、もうじゃない。あ、
全然余裕じゃないですか。っていうかさ、何このお店はバッテリーで駆動してんの？そうみたい。バッテリーで。何これ、太陽電池なの？太陽電池。太陽電池で、バッテリーに充電してるやつを夜今消費してるって感じかもしれない。エコじゃん。さあ、まだ多いです。うん、今の見たら。そうだね。いたりしてね。これ、いないわ。ボクシーさんもいないですね。はい。全然余裕です。はい、いないいないね。はい。うん。3時。何も動いてない。もう、安全。安全。はい。こう動くよってのはちょっと確認だけね。はい。はい、ちゃんとこう動いたっていうね。はい、一応動作確認しようかな。あ、まだ動いてない。動いてない。全然ですよ。はい、余裕。全くもって動いてない。ね。いやー。すらない。動いてもらわないとなぁ。こっちどうしてんの？張り合いがないね。張り合いがないですね。うん、あ、動きました。動いたね。チカちゃん消えました、ね。あ、いたね。いや、チカちゃん目の前に。まだ。ね。うん、もう、まだ大丈夫だ。まだ大丈夫。うん。なんだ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 なんか動きが怪しくなってきたぞ。なんだ今のはなんだ今のでも動いてないよね。あ、これボニーさんじゃない？ほら、カウントだ。うん。あのさっきのボヨヨヨンとか何だったの？何だったの？あれね、ちょ怖いよね。ああいうのは勘弁してほしいんだよ。あ、いなくなった。ラブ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 言ってる。チャウスいなくなった。あれ？あ、ボニーさん動き出した。珍しい。多分あれ、ボニーさんじゃないのかな？ん？来た？大丈夫ですね。大丈夫。いるね。あれ？ボニーさんどこ行ったの？これフレディさんでしょ？うん。近いでしょ？近いでしょ。危なかったんだね。危ない。まあまあまあね。あの、覗き方がいやらしい。いいね。まだいいの？まだいますね。いなかったかな？今、足音したね。いるね。ね。はいはいはい。こっちがな。まだいるボニーさん。あれ？ボニーさん、なんだろう今の。ボニーさん、しつこいね。でも、もう、クリアですから。あ、いなかったですね。もう、クリアでしょ。うん。もう5時だもん。しか動かないね。あ、衝突。ああ、もうやだ。もう終わりでしょ。もうね。大丈夫です。あ、いたな。もう隣にいるな。あ、入ってたの？入ってたの？まだボニーさんだもん。しつこいなぁ。1日目からボニーさん来るなぁ。2回来たよ。ボニーさんすごい。よほどあの接力外したいんだろうね。ああ、ボニーさんね。
はいはいはい。うーん。まあ、1日目は余裕ですよ。問題は2日目からなんだよな。はい。2日目から遅くかかってくるらしいですね。うん、まだでも電話が来ます。で、電話になってる最中に、遅くかかってくるのが2日目だそうですね。やばい。油断させといてってことなんね。もうほら、ダブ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 って聞こえるもん。あ、大丈夫かな？大丈夫かな？まだ動いてない。さあもう。2日目、前にやった時2日目ってボクシーさんが入り込んできた。猛ダッシュで来たやつ。猛ダッシュで来たやつ。やばかったよね、あれね。うさーみたいな感じ。まだ一気に来るってことないと思うんですけどね。まあ、2日目ですね。あ、すごいな。あ、なんだなんだなんだ。あ、いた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 。地下。あ、やべ、寝るわ。なんだなんだなんだ。なんかノイズだ。ボニー、ボニーついたわ。全部いなくなった。地下さんやばくないもしかして。でもまだ地下いない。あ、なんかガサンガサン。うん？あ、そっか。まあ、ボリュームが低かったもんね。はいはいはい。なんかやばそうな。あ、地下さんいたね。うん。お兄さんもいた。クレイジーさんも。はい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 。なんか足落とした足落としたね。大丈夫かな。これ線やばいから大丈夫かな。大丈夫か。てか電力電力やばいやばい。まだ2時なのに 67% だよ。ちょっと使いすぎてんな。ビビりすぎてる。どうぞと待つみたいな。うん、音をね。足音がこう、嫌だね、これ。あ、あ。来てる、隣に来てる。そうそう、来るかな。行きますね。どうだろう。次足音聞こえたらやばいってことね。次足音聞こえたら多分隣にいるんじゃないかな。来るかな。どうですかね。帰ってくるかな。さあ来ない。わあ、あ、お兄さんです。お兄さんを追い越してきたのか。
いいなら 55% しかないね。だってもう3時に行ったあと半分なんだよ、まあね、折り返し自体。ここをマークしとけばいいんだよ、うん、あとはフォクシーさんの出てくるカーテン。あ、そうだね、あ、そうだね。フォクシーさんやべえからな、これだよね。あ、大丈夫です。いやー怖い。これは嫌なんだな。もうガシャンワンワン的な要素じゃないですか。まあね、突然来るからな。そう。動きがなくなったな。動きないですね。あ、ちかさんがガン見しましたね。ボニーさんかな。うん。やばいやばいやばい。あ、大丈夫だ。あ、怖い怖い怖い。あー怖い。あとここの、うん、フォクシーさんですね。あ、今いたな。あ、ブレッツありますね。危なかった。ボニーさんガンガン攻めてくんだけど。いなくなったの。どんどん叩いてる。叩いてる。怖い怖い、あの顔顔がまだいるし、あと2時間ですからまだいるし、早く帰っていけっつうの。まだいますね。しつこいなお兄さん。見れますね。30% しかねえっつ。お、帰ってきた。あ、帰ってきたね。近くにいないな。大丈夫かな。なんか足音聞こえたよね。うん、また近くにいるな。近くにいます、ね。いるな。もう5時ですから、うん、次は消毒聞こえたらやばい。はい、もうこれで5時ですから大丈夫ですよ。大丈夫なのね。うん、はい、さあ間もなく2日目終わりますよ。ああ、もうこれはもう余裕の勝利ですか。うん、なので、まあ、3時の時点で 40% くらいあれば、余裕ということですね。うわ。ボーニーさん、攻めすぎ。ボーニーさん攻めてくるね。ボーニーさん攻めてくるなぁ。でももう終わりですから。あ、怖い怖い。めっちゃ壁、壁ドン、壁ドン、ドアドンしてるの。さあ、もう6時になる。あ、いなかった。いなかった。ああ、よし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 。すごい、余裕。余裕。これもう、もしかすると大丈夫だよ。いつかまで行く。俺ね、3日目死にそうな気がしてきたな。3日目。フォクシーさん登場しますからね。フォクシーさん早いからな。あとゴールデンフレディなんかにもちょっと注意しないと。ゴールデンフレディなんかいるんですよ。もういない。もう、チカさんいない。チカさん、早いわ。電話邪魔。あ、ミュートだ。これ。はい。はい。はい。
や、黙れって。これ入れなさそう。あ、こっちに来たか。ガチャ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 。まだ攻めてこないな。あ、まだ地下だけですね。地下さんだけですね。思い出のは地下さんだけ。さあ、フォクシー危ねえからな。あのフォクシー走ってくか。前回怖かったね。ウケーってくるからね。カーテンのステージの時代ですね。まだやね。大丈夫でしょ。まだ大丈夫。大丈夫ですね。あ、フルモードするんだよ。まだ1時ですからね、しかも。うん。突然ワープしてくる時あんのかな。ワープしてくからないんだ。あ、今いましたね、下さん。あ、4番になる。近くに。鹿だけだ、ね。鹿さんだけですね。4番。4番、鹿さん。来てるな。近いんじゃないですか、もしかして。あー怖い。離れてたかな。離れてたかな。近くじゃないの。あ、ここ。フレディさん。フレディさんじゃなかった。ガサガサ言ってるな。ガシャンガシャンって来てる。あーあー、近さんだ。あ、フレディさん、ポニーさんか。あ、やばいの来た。やばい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 。やばい。やばいの覗いてる。これ来るぞ。まだまだですね、まだまだものない。あ、チカさんも近いですね。あ、両方来てるな。まだですね。なんかフォクシーさん広くなってない。フォクシーさんやばい。多分キッチンにいるの地下さんだと思うんですよね。うん、あんまりな、もう電力が。まあでもまあ3時で56パラ。折り返し進んで、56パラ。大事ですね。でもほら、パシャンって閉じなくないからな。閉じてからが電力来るでしょ。あ、フォクシー飲み直す。チカさんもいるね。チカさんいました。今回ボニーさん来ないですね。ボニーさんね。あ、歩いてきてる。あー、隣に来てる。お、来てますね。来てるよ。次はショート機会で来るよ。フォクシーさんは警戒だ。フォクシーさんは警戒ですね。要警戒。ただフォクシーさんはなんか他のやつに見つかんないように攻撃を受けてるんだ。あー怖い。
なくなったの。見なくなったっす。ああ、見るな。あ、やだな。この音が嫌だな。あ、歩いてきてる。ですね。チカちゃん暴れすぎなんじゃない？起きては大丈夫ですね。チカが4番にいた。ん？あ、これ。おそばさん、おそばさん。いなくなった。4時、あと2時間です。2時間。歩いてる。歩きましたね。ボーニーさん、ボーニーさん、やっぱり攻めてくるな。見えねえところで攻めてくるもんね。間に合わなかったね。足音がするのは嫌だな。まだですね。おっと、チカさん。こっちにいたよ。来てっかな。チカさん。初めて来たね、チカさんね。いなかった。こっちに来たんですか？ボーニーさん攻めすぎだって。ボーニーさんいっぱい来るね。あ、夕方。チカちゃんのあのね、ガン見してくる顔がすごい怖いよ。ね、ほんとそうだよ。3日目も余裕で来るんですよ。もうあと、もうちょい終わるでしょ。あともう来るよね。1分もかからずに終了です。うん。あ、来たかな。あー、怖い。あ、大丈夫です。余裕です。なんだ。16分、あと30秒くらいでもう終わりなのか。はい、終われ。なかなか終わらない。あ。ボーニーさーん。どんだけ攻めてくんだよ。ああ。もうすぐクリアですよ、これ。イェーイ。4日目？ 4 日目です。5日耐えればいいの？ 5 日耐えれば。5日間。5日間。おぉ、びっくりした。すげえ動きを。さあ、どうするか。もう動いてかな。どうですかね、見てみるとわかる。まだ動いてない。フォクシーさんもいませんね。おぉ、ハロー、ヘイ、ヘイ、ワオ、デイ4。よっしゃ。ガチャッガチャ切りだよね。おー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 ガチャッ。もう動きましたね。もうやね、地下が。地下ちゃんはキッチン周りの方にいますかね。うん。向かって右側だね。そうですね。うん、あ、温存していきましょう。はいはいはい。えらい。うん。なんだこの。フォクシー。あ、フォクシーじゃねえよ。これは。フレディさん。フレディさんね。何やってんの？
き始めたね。あ、もう地下交差いる？地下交差いる？いますね。次に足音聞こえたら来る。足音なしで来るときあるのかな。ありそうな気がするな。でもさっきボニーさん足音なかったような気がするな。あ、いなくなった。顔。母さん。来たかな。怖い怖い。何どんどん言ってんのこの人たち。あ、みんないなくなった。ホクシーだけ来てないですね。うん、ホクシー以外みんな動き出した。やべえ。あ、本当だ。まだ1時ですよ。まあね。フォクシーさん、あ、やべえ、フォクシーです。フォクシーさん。フレディも。やべえな。フォクシーさん、体が出てきたらもう締めてた方がいいかもしれないね。ああ。そのタイミングがわかんないんだよな。うん、見てからでは遅いっていう人もいるわけですよね。うん、2時。2時、2時で 70%。 これはでもまあ、でもまだ4日目だからまあ余裕なんじゃないかなと。どうだろう。地下来てる。ああ、盗塁が来た。いや、今さ、このモニターの方にマウスが行ってしまってさ。フォクシーさんで、フォクシーエンドっていう。フォクシーでまでやるな。やっぱあれですね、天敵ですね。フォクシーダメだな。はい、でも4日目まで行きましたね。うん、まあ4日目ね。前はあれ2日目で終わったから。前2日目まで、2日目でなんかそろそろ攻撃が。そうそうそう。はい、はい、まあでも、やっぱりフォクシーさん、宿敵だった。そうだね、フォクシーさんはちょっとダメだね。次回ちょっと頑張らせないと。うん、次はちょっとギャフンって言われてます。はい。はい。ということでですね、あの、バイプナイトアップでね、原点回帰。はい。これをちょっと、チャレンジ。そうだね。4日目かな。4日目。あと5日目。そうだね。5日目と、なんか隠しステージの6日目。おぉ、あるんだ。あるみたいなので、ぜひ、クリア目指していただきたい。そうだね。そうだね。頑張りたいと思います。はい。はい。というところで、横からチャチャ入れ、アップルちゃんです。プレイヤーは、緑茶でございました。はい。というところで、今回はここまでですね。お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい。それでは、さよなら。